今回は今制作中のね、とびとびなんですけれど、ロードスター、F12 をね、この前研ぎ出しの動画をアップしたんですけれど、こっちはね、缶スプレーで作るっていうことでですね、研ぎ出しをね、やったんですけれど、こうよく見るとこう、どう見えるかな、ちょっとこうね、剥げてしまったんですよね。要は、磨きすぎで剥げてしまったっていうところなんですけど、これの修正の仕方っていうのをアップしようかなと思います。この色を同じように塗るっていうのは非常に難しいので、ごまかすやり方、直すやり方じゃないですね、剥げたところをごまかす方法っていうのを今回アップしようかなと思ってます。あくまで分かりにくくなるだけであって完璧に直るわけではないので、それのねやり方もすごく簡単なんですけれど、使うのは、この色、まあこういう暗めの色に限りなんですけれど、使うのはこれ、じゃーん、ガンダムマーカー、これいいんですよ。油性ペンのね、黒じゃダメなのとか、そういう質問もあると思うんですけれど、なんていうのかな、その黒の油性ペンの油性ペンっていうのは塗るとわかるんですけれど、虹色に光るんですよね。その塗ったところが黒ではあるんですけれど、なんかこう光にこうやっぱり車のこうツヤをこう見るときに、そこの部分だけなんか、いやおかしいぞっていうような虹色が映っちゃうんで、これはそれがないわけではないんですけど、比較的少ないんで、これで消します。で、今回は特にこの黒とグレーっていうのがね、見えるかな、見えにくいかな、黒とグレーがあるので、黒を使います。で、これね、その部分だけにこうちょんちょんちょんとこう塗っていってあげるんですけれど、これプラスチックの部分にこうやって塗っていくと、すぐにこうつかなくなってくるんですよね。で、つかなくなってくる時にどうすればいいかっていうと、すぐにそのまま捨てちゃうんじゃなくて、こういう普通のメモ帳とかの紙にこう書いてあるとすぐ復活してくるんで、こんな感じね、こうやって。最初はかすれてるんですけれど、こう書くとね復活するんで、そうしたらまたちょっとこう塗ってあげる。今ね、ちょうど塗ったところ、ここ、さっき今見せたところね、分かりづらくなってると思うんですけれど、白くなくなって、ここをちょっともう一回やってみますね。ここ白いですよね、ここちょっとこう磨きすぎちゃって、ここをちょんちょんと、その白くなってしまった、下地が見えてしまった部分だけにこう塗っていく。と、こんな感じ。見えるかな、カメラのせいでちょっと分かりづらいかな、ピントの加減で分かりづらいかなね、ほら分かりづらくなったでしょ。作った方にいてこういうの目が行き過ぎちゃうんで、うーんって思うこともあるかもしれないんですけれど、普通の人がこうパッと見るとあんまり気づかないんですよね。もう本当にごまかす方法なんで、完璧には直りはしないんですけれど、こういう直し方、ごまかし方もあります。で、明るい色を直す時っていうのはもうやっぱりね、もう塗るしかない。これのね、
赤とかいろいろ出ていればいいんですけれど、出てないんで、バンダイが出してる、こういうやつもあるんですけれど、これはねまたね成分が違うんでやめた方がいいです。しかもね結構大量に出すぎちゃってピンポイントで直すっていうことはできないんで、明るい色の場合はね諦めて塗り直すなりした方がいいかな。うん、原液をちょっとちょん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 とこう当てるような形で直すというのも手です。薄めてないやつね、原液のやつをすごい細い筆でちょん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 と塗って、しっかり乾いてからもう一回ちょっとこうコンパウンドをかけてやるっていうことをしてやれば消えることが多いです。絶対に消えるとは言えないんですけれど、原液のままで当ててやってみてください。今回はねこういった形でね濃いボディの時にはこういうような感じで直すじゃないやごまかすことが可能ですんで、ああハゲちゃったーって言って諦めなくて、こうガンダムマーカーの黒かグレーかでこうちょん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 とこう塗ってやると見えにくくなります。うん、諦めずにねそんな手段を一回試してみて、まあ、それでもダメだと思ったら塗り直しましょう。この前動画でアップした塗料を剥がす方法っていうのでですね、やってみてもいいと思います。じゃあ今日はここまで。